あ、このプロジェクトは、まあ、ライブハウスを、救おうっていうとこから始まったプロジェクトなんですけど、コンセプトは正直なくて、逆にみんなが集まった時に何ができるかっていうワクワク感で、もう自由に自分たちが持ってるその色とアイディアを一つにするっていうのがコンセプトなのかもしれない。みんなが大変の中で俺らも自分たちの遊び場を守らなきゃいけないっていう思いがやっぱり一番強くて、で集まるならもうこの3バンドしかないでしょうって感じだったんで、うん、まあ何かのためにっていうよりは、なん、まあ、その3バンドですげえかっこいいものが作れたらいいかなっていう、なんかまあその気持ちの方が実際始まる前はめちゃくちゃ大きくて、最初全然みんなアイデアもなしに、まあ、和樹さんが俺はちょっとマイナーコードで最初考えてたんだけど、でアイデア持ってったら和樹さんがメジャーで行こうぜ、メジャーコード、じゃあゼロからみんなで考えようっつって、だ逆にそのみんな癖が強すぎちゃってまとまんねえんじゃねえかなとか思って、実際乗っ込んでみたら意外といい感じで進んでって、2日間で曲を仕上げたんですけど、まあ、誰しもがもう2日で1曲仕上げるっていうのはみんなやったことないし、1日目でもう曲ができて2日目でもうレコーディングがほぼほぼ終わるという、もうみんな意外に大人だったなっていうすごいそういう印象で、こうみんなやっぱり音楽に向かい合ってる人たちだからこそ、意外とこう乾杯ってよりはギターを持ってとかドラムベースボーカルたちがアイディアをこう自然に集めてもうどんどん出来上がってたっていう、逆に驚いたかもしれない。最初はみんながエゴのぶつかり合いみたいな感じになるのかなと思って、意外とみんなこう一歩引いて冷静に考えながら、でも主張するところで主張するみたいな、そういうのもあって面白かったですね。俺たちの行動を見てみんなもすごく元気もらえると思うし、俺たちもすごく元気出たから、とても素晴らしい企画だなと思いました。ポジティブなメッセージというか、これを聞いてみんなもなんか元気もらえたら、元気を与えられたらいいなと思います。大変なすげえ時期だけど、いいことがあったとしたらこの3バンドが集まる機会ができたっていうのは、こういう事態にならなかったら想像もつかなかったと思うし、みんなが不安に思ってるのと同じように自分たちも不安に思ってるんだよっていうメッセージをちょっと込めています。うん、それでまあみんなでこの曲、まあ、聴いてもらって、みんなまあこの曲気に入って買ってもらえれば、ライブハウスも多少もしかしたら残れる可能性も、うん、出てくると思うんで、爆発的な瞬間だ、楽しかった、最高に、めちゃめちゃ疲れたけどなんか辛い時あったらこの曲聴いて、なんかこう元気になってほしいなと。いつ、うん、日が昇るのか分かんないけど、昇ったらぜひみんなで、まあ、この曲を披露したいと思うんで、楽しみにしててほしいです。まあ音楽はなくならないよって思ってる、どっかでここのどっかで思ってる人もいると思うんだけど、だからこれを見てね、 CD 手に取ってくれてるとかライブハウスに普段行ってるとか、そういう人たちがいるから、まあ、音楽が守られてるってだけだって、だそういう気持ちを俺も忘れずに、みんなも忘れずに、持っててほしいかなと思います。もしこれが終わったら、今溜まってる分みんなで楽しくやれたらいいなと思います。まあなんていうか、今はこうそういう不安に思ってることもあるかもしれないけど、いつかこの時期が終わって、またみんなでライブハウスにで集まってこの曲をでけえ声で歌えたらいいなって思ってます。